はい、皆さんどうもこんにちは、山ちゃんでございます。今日はですね、ダイレクトカーズ鈴鹿店、来ております。もう広い店内にはね、もうキャンピングカーからもう車中泊からいっぱい並んでるんですけども、私がちょっと注目した、1台をね、皆さんにご紹介したいと思います。ということで、桃田さんよろしくでございます。よろしくお願いします。はい、ということで、まあ今回ちょっと私が気になった車、はい、これね、キャンピングカーというよりも中が全く違うんですが、この車のコンセプトでどういうところです？要はこれで、仕事をしようとか、あとそのワーケーションとかリモートワークなんですけど、実は今あの災害、先日ものと地震あったと思うんですけど、ああいう災害の時に、いわゆるここが拠点基地となる指揮者的なコンセプトでございます、はい、なので2人乗りに絞ってて、これは別にもう乗ってる時はもうダメです、使いません、こんな、もちろん車検とかベルトもないんで、ここで仕事をしたりとかですね、指示する、もうこういうホワイトボードがついてます。山ちゃん、ありがとうございます。で、まあもちろんパソコンでこう、いろいろしたりとかですね、あとまあ、いろいろな形で仕事ができるような形でエアコンがあって、中であと打ち合わせ、打ち合わせ、あ、はい、はいはいはい、こうテーブルとかね、椅子とかありますけども、まあさっきね、今おっしゃいましたけども、あの能登の能登半島地震、今回ね、その桃田さんも実際にまあ現地行かれたよというお話の中で、まあキャンピングカーね、あのジャルバの、皆さんでこう車持ち込んでたんですけども、実際やっぱり大変でした。いやー、もうやっぱり行ってみないとわからないですね。やっぱりよく言う現地現場っていうんですかね。で、初めて災害の大変さっていうのが改めて伝わりますね、はいはい、これはね、まあ、そのもともと、まあそのね、当然災害の前に比較して作られた車で、まあ、どっちかというとね、そのコロナのタイミングのまあ仕事で、そのやっぱりソーシャルディスタンスとかワーケーションとか、いろんなことあったと思うんです、中で、まあ、企画されてますけど、まあ、それこそまたこういう車こそがまあ役立つそうですねいうとこなんですけども、まあ企画として、まあ、お店さんとしてなかなかこれをこう実際に形にしようと思うと、例えば商売の部分とかそういうところで結構思い切りいると思うんですけど、どうなんですかね。まあ、もともとキャンピングカーの製造販売してるんで、まあ、技術とかノウハウはありますんで、その辺のノウハウを持ってくるんですけども、まあ、どうしてもキャンピングカーってレジャーとか観光とか旅とかアウトドア遊びの部分が強いんですけど、それとは違う目線で路線で、まあ、この車が何かこう社会のお役に立つっていうか、まあ、貢献できればなっていう思いで、こういうオフィスカーっていうのをあえてハイエースで作らさせていただきました、実際にこうリリースされてどれぐらい経つんですか？これも実はまだ2ヶ月ちょいでした。この実は鈴鹿のオープンの時に、あえてちょっと発表した車両でございます、じゃあもう新しいお店でも、まあ、ある意味新しいコンセプトで作られた車、このお店に来ていただいたら、なんか変わった、まあ、毎日がキャンピングカーショーがコンセプトですんで、そういうものも、あ、こんなのもあるんだ、こんな使い方もできるんだっていう、まあ、ビジネスは創造クリエーションですんで、お客さんがこう想像できるようなものを、作りました、まあ、よくあるね、キャンピングカーってやっぱりこう遊びベースになってるんで、実際のベッドが、例えば広いよとか、まあ、キッチンあるよっていうところなんですけども、ね、これも大胆なこの机、こんな本当に仕事できる、こんなんできます。そうで、あと山ちゃんこっちが、これ実は3つの部屋になりまして、1つ目、ここ1つ目の部屋、まあそうですね、運転席助手席で、2つ目の部屋、この真ん中ですよね、で、ここもこれで3つになるという部屋が、で、こっちでは打ち合わせができたりとかですね、当然ちゃんとエアコンもつく、これは、どこかな、事務所的に、打ち合わせしたりとかですね、で、家庭用エアコンがついてあります、ね、多分これ後ろ閉めてて、ここからスタートすると全く普通の事務所感じですけども、まあでもね、私ね、何がこの車のいいところっていうのはね、事務所してないんですよ。そうなんです。なんで天井もうちのリトリートとかあるんですけど、あえてこういうウッド張りにしてるんですよ。そう、仕事っていうんではなくて、そうなんですよ、ね、ちょっとキャンピングカーの遊びの要素はそのまま残しつつですね、そう、何でもかんでもね、さっきおっしゃったように、もう仕事だビジネスだっていう感覚よりも、まあ、ちょっとね、こう遊び心じゃないですけど、楽しい気分でやっぱり仕事ができると、お話も進むのかなというふうに思いますけども、ちなみにここが
これこんだけ広いから寝ようと思ったら、あ、出ます、あのベッドマットになりますんで、ここも、はい、うん、ここで打ち合わせしたら、まあ、疲れた時は仮眠をしていただくことも、はい、はい、うん、可能でございます、ね、できるよと。あとコロナ禍の時はやっぱキャンピングカーをお医者さんとか先生とか買われたりとかしますね、いわゆる移動診療所みたいな感じ、はい、そういうのもまあできますね、うん、はい、そうですね。なんか今回の地震であのキャンピングカーをそのままなんか薬局みたいな感じで使ってるっていう、ね、はい、ニュースでありましたけども、はい、まあ、そうやって考えるとこういう車って災害になんですけども、そういうところも、ね、使えるし、こういうちょっとビジネスじゃないですけど仕事行ったりとか、はい、私なんか思うのは、例えばこう建築現場とか、なんかこう事務所がないところ、その通りなんですよ。ちょうどいつだかな、オープンして買われた方は、うん、現場監督、会社で現場監督事務所を建てるんだったら、うん、もう車でいいじゃんっていう方で、うん、建設会社さんに確か納めておりますね。あ、やっぱそうですよね、はい、山の上の方に行って、あの建てるんじゃなくて車で行ってここで打ち合わせしようよっていう、そうそう、ね、はい、ありますよね。なんかよくあのプレハブ、はい、こんなところにプレハブ建ててどうするんだろうみたいな、多分ね、その、作業されてる方とかね、はい、その、はい、打ち合わせとかが、ね、あって、はい、多分場所がいるんでしょうけども、これならある意味ね、うん、手間、その辺は手間いらずです、はい、うん、ありますし、まあ、ある意味こう資料忘れることもないし、はいはい、こちらの方もじゃあ実際に、販売して、はい、しております、はい、うん、で今回その、まあ、ジャパンキャンピングカーショー、はい、2024でも展示される、はいはい、ジャパンキャンピングカーショーで、はい、日本 RV 協会のところの災害ブースってあるんですけど、うん、その災害ブースの方で、ほうほう、はい、こちらは展示させていただきます。 ある意味、まあ、ちょっと言い方ですけど本当ぴったりになっちゃったっていう、そうですね、はい、ね、はい、まあ、でもね、こういう車こそが、はい、まあそこの現地でね、はい、活躍ね、はい、今多分してますし、はい、まあ、これからもどんどんしていくと思うんで、はいはい、ぜひこちら鈴鹿店、はいはい、見に来ていただければ、はいはい、またじっくり見れると思います。はい、ということで、今日はですね、あの一風変わった、まあ、車でしたけども、ある意味またそのキャンピングカーというかね、別な使い方ができる、一台を皆さんにねご紹介いたしました。桃田さん、今日はどうもありがとうございました。